驚いた。まさか犯罪も厭わないとは、マックス先生。ちょっとお邪魔するだけだよ。でも、こっから先は？どうやって通るの？ここを。諦めるのは早い。ちょっと待ってて。これなら、いけそう。本当に？信じて。せーの。やった。なんか地獄の扉を開けちゃったかも。映画だったら絶対生きて帰れないね。うん。せめて無事帰れるくらいの希望欲しいな。まあ、学部生の頃の友達にこの建物推しの子がいてさ。でも忍び込む？やっぱり変わってるよね、あんた。こういうのが大好きなの。特に背景を見るとどうしても中に入りたくなっちゃって。何もない空間のどこが好きなの？なんていうか、廃墟には謎が詰まってる。だからそそるの。中に何があるのかすごく気になっちゃう。ほら、バーといえばさ。いい絵になりそう。え？なら、ちょっと。ダメ！何？なるべく、ここにあるものはいじりたくないの。人の手を加えずに、ありのままを映し出したいから。わかった。触らない。じゃあ、私は何をしてたらいい？そのまま、可愛くしてて。それなら得意。で、何を撮りたいの？結局そのガラクタの山に何を見出すの？撮影するときはまず主役を探すの。作品全体の軸になるようなものを見ればピンとくる。どこか寂しげな、一番寂しそうなもの。ラジャー。空気が悪い。きっとこの建物アスベストだらけだよ。何ニヤニヤしてるの？別に。サタンを叩えよ。うん、尖ってる。我が名はサタン。ね。最後にボーリングしたのいつだっけな。ジョン・ウィットルの誕生。失敗したら一からやり直せるなんてすごいよね。楽しかったよ。アイスケーキが出たし。案外ネットで見たより綺麗かも。ここの写真？うん、古いウェブサイトにあった。誰がアップしたんだろう。相当な変わり者でしょう、ホコリ好きの。
大学の土地じゃなくてよかったね。もしそうだったらとっくにママが更地にしてた。それ最悪。役に立たなくても残しておくべきものだってある。ママを知ってるでしょ。慈善事業やるような人じゃない。靴って寂しいの？そりゃ捨てられてたらね。あなたのお母さんに初めて送ったのも靴の写真だったし。それやば。今年のカレドン客員アーティストは学長に足フェチ写真を送ってたってこと？お母さんにも意外な一面があったみたいね。うん、なんかキモ。空き家の散らかったクローゼットの写真だよ。靴がそっくり残ってて好評だった。不公平だね。ママは私のクローゼットが散らかってると怒るのに。どれを主役にするかもう決まった？まだ。でも見ればわかる。何にも触らないんじゃなかった？うわ、光が当たったら綺麗だろうな。うわ、やば。見つけちゃった？ん？お目当てのさ、ほら、一番寂しそうなものってやつ。こんなに綺麗なのに。今は見向きもされない。でも今日は主役？そういうこと。ただこのアングルじゃちょっとね。あそこだ。上がれるかな？見てみるね。やめとこ、怪我しそうだし。平気？やば。でも、まあ大丈夫。ちょっと、危なかったね。助手がいてよかったでしょ？お尻の骨を折ったら救急車も呼べないし。写真を撮ったら、下ろしてあげるから。よしやろう。絶対いい写真を撮るぞ。パルクールには自信ある？他の方法はないの？他に？あるよ。安全区はあなた次第。ちょっと待ってて。
へえ、サービスいいね。高級ホテル並み。はしごボーイにチップを弾むのを忘れずにね。いいのが取れた？じゃあ地獄から脱出だ。早く、もう腹ペコ。寂しいと何か食べたくなる。おかえり。ちょっと見て、すごくいいから。うわぁ、もっとよく見せて。やばい。何？うわぁ！やばかった！大丈夫？飲みたい気分。サフィーは？どうか。タートルで？行こう。この力、いつまで持つか。私たちさえ、ずっと一緒なら。クロエ！マックス？マックス？生きてる？生きてるよ。考え事してた。マックスはコスモポリタンデッド。サフィはウォッカのショット。どっちもぽいね。だよね。ありがとうアマンダ。ねえ、なんか今日いい感じ。そう見える？シャンプー変えたの。あ、いや、関係ないか。ところで今夜の予定は？このまま何もないことを祈って寝るよ。今日はちょっと疲れたし。ああ、そう。おやすみ。今誘われてたよ。え？アマンダにどんだけ鈍感なのよ。ああ、しまった。誘い文句とか全然わからなくて。何年もあちこち旅して毎日新しい出会いがあって、なのにナンパに気づかないとかある？だってさ、廃墟にいたらそういう出会いとか全然ないし。わかった。相手は写真の女の子でしょう。財布に入ってたって。人の財布見たの？はぐらかさないで。青い髪の子。どういう関係？あれはまあ高校のガールフレンドってやつ。それだけ。その子と別れて人間不信になった？そこまで単純じゃなくて。ねえ、この話やめない？ダメ、話して。たまにはいいでしょ。ちょっとくらい心を開いたって死ぬわけじゃあるまいし。何があったの？まあ高校を出てからもしばらくは一緒にいたんだけど、その後別れた。彼女は前に進みたがってた。私は過去にとらわれてた。話は以上。それで？終わり。いいからもう話題を変えてよ。じゃあアマンダどう思う？もう負けたよ。
正直に言うとすごくタイプ。でもライバル多そう。アマンダモテるから。あんたには強い味方がいる。このサフィーが荒れ狂う愛の海の水先案内人に私がなってあげる。まずは話しかけといで。話すって？普通は大抵何を話すの？ガソリンの値段？でもそれじゃちょっとね。ほらヒントならいくらでもあるじゃん。ここアマンダのお店なんだよ。探したらなんかわかるかも。うん、そうね、話してきてみるよ。見てなさい。ああ、うん。普通になってみせる。アマンダの好みを探ってその話をすればいいだけでしょ。それくらいできる。アマンダならきっとどのビールが美味しいか知ってるかも。聞いてみようかな。もうあいつにはうんざりだ。それは前も聞いたって。今度こそ本気なんだ。もうこれ以上は我慢ならない。ずいぶんご立腹。そりゃそうさ、今回ばかりは限界だ。よかったね。ちょっとアンケート、いい口説き文句知らない？そのドリンクのカロリー一緒に動いて消費しない？直球すぎ。ありがちだけど安定感はあるね。採用してもらえるかも。どうもお二人さん、今夜はどうしてタートルに来たの？リーダー殿から任務を仰せつかって。ああなるほど。楽しそうだね、秘密結社に入るのって。ああ、うん、すごく楽しい。アブラクサスソサイティに入れば誰でも一流の芸術家になれて、リンのパーティーのポスター貼りも手伝える。一年にやらせればいいのに。じゃあなんでアブラクサスに入るの？だってめんどくさそうじゃない？こんなでも入った方がいいってことは確かなんだ。入らないよりはね、ちょっとでも認めてもらいたければ。昔はこんなじゃなかった。アクティビズムと芸術の創造が目的だったはずなのに。今じゃコネ作りとリーダービンラング崇拝の場。なんだかそれ残念。頑張ってね。ネタになるようなひどい口説き文句ない？あなたは焚き火？お願い、私を温めて。いいじゃん。アマンダって大家族なんだ。ちょっと憧れちゃうな。
だはミザリーカルトが好きなんだ。話題ゲット。よし、口説き文句が3つ。これだけあればいいよね。忙しい？ああ、ジュリーが休みなせいで休憩も満足に取れないよ。膀胱が破裂しちゃいそう。トイレ行きなよ。その後で話そう。それ名案。じゃあそこにいて。それで今週3個目だよ、レイジ。任せて、行きなよ、トイレ。あんたマジ天使だよ。オンに切る。どきな、1年生。今日は私がいてラッキーだったね、レジ。ほら、こっちだよ。集まれ集まれ。バイトですか？ほら、写真業界は厳しくて。次からグラスはテーブルの上で使ってね。ああ、めちゃくちゃ助かった。どういたしまして。それより何か言いかけてなかった？もしかしてだけど、ミザリーカルトファン？もちろん。あんたも通だね。ごめんなさい、実はホワイトボードに書いてあったのを見るまで聞いたこともなかった。そっか、ま、レイクポートが地元じゃないしね。ねえ、教えてよ、どんなの？ミザリーカルトはここらで初めてビッグになって、レイクポートの音楽シーンを築いた。そのビッグになったっていうのはどのくらい？そりゃあんた、はるか遠くのニューハンプシャーでもラジオが流れるくらいなんだから、要するにかなりビッグ。壁に貼ってある写真だけど、あなたの家族？うん、6人もいてママは大変。仲いいよ、それに長女だから威張れるし。ビールの味が嫌いな人におすすめのビールある？ハンドルバーサイダー、一番マックス向けだと思うよ。どうして？常連の好みぐらいわかる。レイクポートの出来事なら何でも知ってる。アブラクサスの子たちみたいな言い方。あのボンボンどもの秘密結社、バカ言わないで。どうして口説き文句なんか集めてるわけ？友達のヘンリーとコメディーショーをやっててさ。嘘でしょ、コメディーって。そんなの初耳なんだけど。ああ、ごめんごめん、黙って聞くから続けて。あいつ車で移動中にキモい口説き文句のネタにがっつりハマっちゃってさ。ほんとバカでしょ。で、勝負になって私が勝った。その手のネタで田舎のレズビアンが負けるかっての。それで黒板に書くようになったわけ？よし、試してみ。一番の口説き文句は？君って過去の恋人とは桁違いだ。だから番号教えて。その熱意は買ってあげる。それで、あのさ、今度一緒にどっか行きたいって顔だね。地元の音楽シーンを見せてよ。ああ、いいよ。今リベンジホースってバンドが気になってて。名前聞いただけで好きになる自信ある。でさ、早めにはっきりさせときたいんだけど、全然どっちでもいいんだけど、つまりこれってデート？それとも友達として？
私はデートって考えてたけど。なんだマジで可愛いね。じゃあデート。あら、マックスが健全で生産的な社会の一員としてちゃんと普通のことをやってる。どんな気分？わかんない。アマンダといるとあっという間で。でも話せてよかった。モーゼス。いや、撮影どうだった？死にかけたわ。嘘です、そんなことありません。私のおかげでね、表彰もの。でどうする？夜はこれからなんかしよう。この3人で今夜は流星群が来る。観測するんだけど一緒でも楽しそうだね。来なよ、2人で。決まり。必要なのは待ってて。今夜は特に世話しないね。機嫌がいい時にああなるんだよ。こちら学長こと愛しのお母様のおごりでございます。クレジットカードの明細を見られないうちは。行こっか。何を見に来たんだっけ？簡潔にね。砕け散った小惑星の無数の破片、1800万キロ先のね。これだからあんたたち二人は。うわー。で、あの流れ星は地球に落ちてきたりしない？大丈夫、地表に着く前にバラバラになるよ。では問題、地球滅亡まであと24時間、あなたならどうする？もちろんその様子を記録する。だって世界滅亡写真集なんてすごくない？ああ、もう何言ってんの。そんなの誰にも見てもらえない。芸術は見る人がいてこそ成り立つわけで。はいはい、わかった。見解の違いだね。ずいぶん静かじゃん、モーゼス。何か言いなよ。え、あ、聞いてなかった。でもほら、機材は順調だ。寒い。なんで今家で毛布にくるまってないんだろう。それはいくらカッコつけて見せたところで、本当はいい人だし、私たちのことが大好きだから。やだ。そうだ、マグ持ってきてた。ボトルの回し飲みはしないで済むよ。これしかなかったの？私天文学部じゃないし。文句があるなら私じゃなくて彼らに言って。こっちは世界一エロいばあちゃん。どれにする？これかな。直球ネタに弱くて。実はいいことがあってさ、まあ詳しくはまだ話せないんだけど、ビッグニュース。そこまで言っておいて教えないなんて。話が本決まりになるまではこれ以上何も言いたくない。怪しいな。まあとにかくお祝いに記念撮影しようよ。あ、ならちょっと待って、カメラを買ったんだよね。せっかくだからこれで撮って。掛け声は？データ4章かも。モーゼスは携帯4章です。です。来たかな。私はそのちょっと詩を書く。
何だと思う？秘密ばっかりで、お互いよく会話が成立してるな、君たち。ビッグニュースっていうのが何なのかすごく気になる。どうにかして聞き出せないかな。ねえモーゼス、サフィーのビッグニュースが何なのかちょっと知りたいと思わない？オッケー、いい考えがある。それなりの覚悟がいるけどね。うん、でこっそりサフィーに渡すんだ。騙して受け取らせるか、どこかに忍ばせて。何、いたずら？いや、これはゲームだ。ちゃんとルールがある。この王冠を渡されたら命令を聞かなきゃいけない。常識の範囲内でね。じゃあこれは何があっても絶対に負けられないゲームってことだね。気をつけて、サフィーの常識はあまり当てにできないからね。仕返しが怖いぞじゃあ行ってくる。手出し無用だからね。うん、わかった。正直勝ち目ないと思うけど。ちょっと待って、舐めないでよね。私だってやるときはやるんだから。よし、どうやってサフィーに渡そうか。モーゼスはいつも仕事に全力投球で、そこが素敵。数字とのにらめっこでも手を抜かない。モーゼス、せっかくだからさ、ちょっとどやってみてくれない？夜空の下で冒険するの、クロエとよく空想したな。ついに犯罪者の仲間入りだね。誰が犯罪者だ？アルカディアベイの出来事から10年経つけど、ここに来られてよかった。こんな幸せなの数年ぶり。サフィーはタバコを吸えないときにこれを食べてる。進めても怪しまれることはないはず。で、代わりに王冠を渡せばいい。これをサフィーに渡せばいいのね。サフィー、うん？いい題材、なんか見つけた？月とかありきたりだけど、カール・サンドバーグはこう読んだ。月は孤独な人の話し相手。素敵。こんなに明るい月、オレゴン以来。あら、マックスが自分語りなんて珍しい。この町へ来たわけも知らない。知ってるでしょ、
フリーランス地獄からヤスミンが救い出してくれたの。いつかマックス・コールフィールドが何から逃げてるか突き止めるから。本気よ。グミいらない？まだあるよ。うん、ちょうだい。ひどい。二人で私をはめたわね。ちょっと、女には一つや二つ秘密があるもんだよ。王冠の掟は絶対それを破る気？ダメ。この借り絶対返すから。いいから話して。実はさ、最近自分の詩を売り込んでたんだよね。まあ、刺繍みたいな感じ。で、出版社からオファーがあったってわけ。本当に？やったじゃん、サフィー。それすごいよ。本当おめでとう。ありがとう。でも契約とかはまだだから、正式に決まるまでは内緒にしておきたくて。わかった。秘密は守るから。あ、うわ、やば。はい、サフィーです。サフィア・ルウェリン・ファイアード。はい、すぐ戻る。その、本当に世界の終わりを取るの？うん、当然。だって無人の建物どころか無人の星だよ。超すごくない？でもさ、サフィーも言ってたけど誰も見てくれないよ。そうとは言い切れないんじゃない？20億年くらい後にエイリアンが見るかもよ。あるいはミュータントが君のカメラをあがめるとか。そうそう、いいこと言う。全てが終わった後どうなるかなんてわからないし。すごい長かった。モーゼスの言った通りだ。すごい。平気？ちょっとめまいがね。シャンパンかな。先に帰って休んでる。少ししたら車で送れるよ。うん、大丈夫。歩けばすっきりすると思う。ありがとう。散歩するにはいい夜ね。サフィーとは明日話そう。あんなにタバコを吸ってるなんて、あの電話何だったんだろう。もうサフィーったら、雪だるまに恨みでもあるの？
なショットめったに撮れない。うわすごい目力。マックス？おい、おい、大丈夫かい？何かおかしい。サフィー。おい、どうした？大丈夫そうだけど。一応様子を見に行こうかな。念のためね。嘘。サフィー待ってて。無事だった。よかった、てっきり。サフィー？サフィー、ねえ、どうしたの？犠牲になんかしない。マックスがどんな選択をしてもそれが正解だよ。マックス、そばにいるから。いつまでも。この壁にようこそ、サフィー。
あれ？嘘。またあなたを亡くしたかと思ったよ、クロエ。マジかよ、首のあたりに鳥肌立ちまくったぞ。本当なんだ。まさか本当に時間を巻き戻せるなんて。違うんだよ、クロエ。時間なんか巻き戻せてもいいことなんて何一つない。ただ問題が増えるだけ。それに悲しいことも。高校生の自分に見せたいな、訪れた場所や出会った人たちのこと。これを取ってすぐ大喧嘩になったんだっけ。そのことは覚えてるんだけど、喧嘩の内容は忘れちゃったな。オークランドのパンクバンド、アグノスティックフェムズネームドフェイスのベーシスト。とにかくパワーがある人だったな。もしサフィーの死をなかったことにできるなら今すぐそうするのに。一人で全てに耐えたなんて。まずい。家がめちゃくちゃ。やばいやばい。私もめちゃくちゃ。下の散らかりっぷりをアマンダには見せられない。パジャマも着替えた方がいいよね。このメール書くのしんどかっただろうな。こんな状況でも学長としての体裁を保たないといけないなんて。ヤスミンは私がここに来てからずっと支えてくれた。今度は私の番、力になってあげなきゃ。このサイト、中身がなさすぎて全く参考にならなかったな。料理しようかなとも思ったけど、その前に材料の買い出しに行かなきゃだし、そのためにはまず家から出なきゃだし。下を片付けないと。生首が大暴れする映画、アマンダ見たがるかな。いや、そんなわけないか。
ずっと泣いてましたアピールなんてアマンダにする必要はないよね。最後に使ったのはもう何日も前のこと。今は写真を撮る気分になんて到底なれない。クロエから最後にもらったものの一つ。期待してた内容じゃなかった。もう何年も経つけど今でも読むのがきつい。あなたの言葉はいつだって心にまっすぐに響くから。自分が知ってたほとんどの人がこの世から消えた。全部私のせいで。アマンダにはまだこんな重い話できないな。目立たない場所に移した方が良さそう。ああ、これも片付けないと。前の住人にもネブのファンがいたみたい。それかサフィーみたいにネブが嫌いだったのかも。これも片付けておこう。アマンダが来る前に。外にアマンダが来てる。電話に出なかったこと怒ってるかな。ま、ようこそアマンダ。こんなだけど。あらやだ、ずいぶん大泣きしたんじゃない？全部出し切ろうと思って。サフィーがいなくなっちゃった。ここに来たのに2日前。それがわかるよマックス、わかる。どうして、誰がサフィーを。だってあんなに。ありがとね、会いに来てくれて。わざわざうちまで。全然構わないって。2日間こもりっぱなしでし
やっぱりこうしてアマンダの顔を見ると安心する。友達の顔と、じゃじゃん、自家製のサラダとフォカッチャ。すごい、ハロウィンのお菓子の残り物くらいでよかったのに。正直なところ、私今はあんまり食欲がなくて。食べたら元気になるよ。どんな憂鬱な気分も美味しいご飯で吹き飛ぶ。私はよくピザを焼き食いしてる。もし気分が良くなったら、かぶりついちゃうけど。ドキ。違うの、言い間違えただけ。ピザの話だから。はいはい。かぶりつきたいのはピザってことなんでしょ、マックス。ちゃんと食べないとダメ。なるべく日常に近い生活をするのが今は大切。こんなの15年ぶりくらいに見た。プロともなればポラロイドカメラなんて使わないのかと思ってたけど。好きなの、昔から。なんだろう、直接触れてる感じ。ファインダーを覗いて出てきた写真を手に取る、それがすごくリアルで。これも気晴らしにいいんじゃん。ねえ、撮ってよ、友達のアマンダをさ。友達？おう、そりゃ。デートには誘ってくれた。でも実際今はあんたの感情ぐちゃぐちゃでしょ。それは平気、初めてのことじゃないから。でも私の方は無理。どっちにとっても健全じゃない。今はやめとこ。その方がいい。それで写真は？やーり、そうじゃなきゃ。まさか本当に撮らせるなんて。カレドンの一流アーティストさんはどんなポーズがお望みなのかしら。ちょっとふざけてみて。いいね。もう一枚、別のポーズで。わかった。いいよ。ああ。どうしよう。ごめん、サフィーのお母さん。あ、ちょっと、待っててくれる？はい、もしもし。ああ、どうも、マクシン。あの、この度は本当に残念です。心遣いに感謝するわ。こんな風に誰かを亡くしたことは。
いいえ、今回のようなことはないです。そうならよかった。あなたと話したいことがあって、そのできれば直接、電話ではちょっと。わかりました。今日伺います。ずっとオフィスにいるわ。着いたら瓶に行って。大丈夫？わからない。話したいからキャンパスに来てって。今日はわざわざ来てくれてありがとう、アマンダ。いいって、お互い様。あんたを元気にするのはこれでしょ？それと私？行こう。一緒に歩こう。ヤスミンの執務室は管理棟の中にある。じゃあ、放火されないうちにタートルに行くよ。後で会える？待ってるよ。管理棟に行こう。ヤスミンが待ってるよね。くそ！なんだよこの箱。レジすごくイライラしてるみたいだけど。欲しけりゃ先生にあげる。で、これは何なの？そいつはアブラクサスのパズル。中身が欲しけりゃ謎を解く必要がある。メンバーだよね。何の意味があるわけ？ごめん、部外秘なんだ。まあテストの一種だよね。これで適性を測る観察眼があるかどうか。馬鹿らしいよな。やってみる？これってあそこにある銅像だよね。創設者の像？うん、多分ね。もう一羽の鳥は？2羽いるはず。え？ああ、気づかなかったな。観察眼か。これがトーマス・カレドンの行方不明のカラスかも。これ、ロー付けされてる？ねえ、ライター持ってる？あるけど、何をするつもり？まあ見てて。嘘だろ。で、第二の試練ね。だろうな。いや、あとは先生がやって。いいの？
ああ、もう飽きた。あなたは大丈夫なの？俺？どうかな。サフィーをよく知らないけど、落ち込んでるって言ったら変かな。だけど落ち込んでる？ああ、多分そうなんだと思うよ。キャンパス中がそんな感じだ。先週のワークショップサボった？私に会いたくなかったとか。俺の課題写真ひどいもんだった。荒削りだけど嘘がない。大丈夫、結構才能あるよ。本当に？マジか。考えたこともなかった。じゃあまたね、レジ。ヤスミンに会わなきゃすっぽかすわけにはいかない。あいにく私の口からは何も申し上げられません。ですよね、もちろんわかります。今言えることだけで構いませんから。キャンパスで大学院生の死体が発見され、死因については目下捜査を進めています。言えるのはそれだけです。警備は厳重でも安全な気がしない。ロレッタだっけ、私のワークショップにも来てた。ジャーナリズム専攻だったかな。いいスクープネタをつかめてないみたい。さて、ヤスミンのオフィスはこの先ね。ヤッホービン。ヤッホー？君はきっとヤスミンに呼ばれたんだろ。そういうことは僕に伝えろって言ってるのに。じゃじゃまで困る。ビン様の許可を得ずに携帯を使うだなんて。重罪も重罪、女帝はハリウッドスター並みに多忙なんだから。やだ、女帝？それ聞かれたらまずいんじゃない？ところで、そのサフィーは残念だった。だね、本当によく喧嘩をしたよ。けど素敵な人だった。だから寂しくなる。聞いてなかった。知り合いだったの？そりゃママが上司だからさ。来てくれてよかったよ。ヤスミンはあのありさまだから。力になれるかな。なれるさ。ヤスミンは君が大好きだ。正直羨ましい。ほら
僕は誰よりも目立ちたいからさ。うん、そんな感じだね。今は別の来客中だから少し待っててもらえる？もし暇を持て余してるなら、廊下の向こうの僕宛ての郵便取ってきてくれても。ねえ、ちょっと人遣いが荒くない？まったく勘弁してよね。まずはあっちを見てこようかな。そうかい、頼む。グエン、どうしました？マックス、その私、ハグが好きなんだけど、ハグしてもいい？実は私、ハグの世界チャンピオンで。どうぞ。なんかすごくホッとしました。どうにもほっとけなくて。あんた亡霊みたいにげっそりしてたから。正直気分は晴れません。何か私にできることはある？それはむしろ私のセリフです。お困りのようだったから。ああそうね。実は本を取りに来たんだけど、どこかのバカが鍵かけちゃって。そういえばあんた噂じゃん、不法侵入の達人だって。これ開けられそう？一体どこでそんな噂を？不法侵入だなんて。悪評はお互い様？バーン、お互い様ですね。ビンが言ってた荷物ってこれか。持って行ってあげよう。よし。役立たずのカレドンの警備員。こんなの今さらだよ。うわ、これが学生文芸誌？ルーカス・コルメネーロのファンが書いてそう。どうぞ、持ってきたよ。何これ、僕と友達になりたいのかい？まあなってもいいんじゃない？お互いに得があるかもだし。え、あ、そうなの？例えば？例えばわざわざ郵便を持ってくるとか。なるほど。何が欲しい？何が欲しいって？もちろん、あ、見返りだよ。それが目的なんだろう。で、要求は？今はないけど、一つ貸しで。いつかお願い聞いてもらう。駆け引きはお手の物ってことか。恐れ入った。見かけによらないね。グウェン・ハンター教授、サフィーの師匠みたいな人ね。高価な棚に安物の鍵、ゾクゾクしちゃう。この一冊は鍵のかかった棚にあるけど、図書室の中に同じ本があるんじゃないかな。
どう？開けられそう？ええ、もちろん。道具さえあればね。薄くて曲がってて、これなら結構完璧じゃないかな。じっとしてて、ちょっと痛いかもね。それ！信じられない。さすがね。ほんと助かった。いつもなら自分で何とかしたけど、今ほら、私も、みんなと一緒で参ってて。ここまでして取り出したいなんて、何の本？ああ、古いミステリー。この著者のデビュー作でね、たまたま気になっただけ。サフィーが書いてた本のこと何か聞いてる？実はサフィーは本を書き上げたって、それで出版社からオファーもあったって言ってました。なぜ？本当に？サフィーもさぞ嬉しかったでしょうね。ありがとう。助かった。何かあったら声をかけて。話ならいつでも聞くから。ええ、ありがとう。いや。モーゼス、あ、ヤスミンが待ってるよ。大丈夫？私。待って。今は、何も考えられない。後でいい？ええ、もちろん。美術棟のカフェで、ココアでも飲んでて、ね。済んだら行くから。わかった。それがあなたの仕事でしょ？あなたにも子供がいるならわかる。もちろん。ええ。何かわかったらお願い。はい。では、レイクポート警察の署長よ。プライドばかり高くて、全然使えない。警察は仕事をしていないようですね。期待するだけ損かも。ええ。でも、今は彼らに頼るしかない。一つ聞かせて。正直にね。サフィアとの仲はいい時ばかりじゃなかった。それなりにいろいろと、あってね。そういう話は。多くを聞いたわけではありませんだけど、サフィーの言葉の端々からなんとなく感じていました。そりゃわかるわよね。そう、余計な気を使わせてしまってごめんなさい。それで聞きたいことって？
あんな状況だったにもかかわらず、警察は自殺の可能性も捨てきれないと言っているの。あなたはサフィアの友達だった。あの子が悩みを抱えてて自ら命を絶った可能性はあると思う？サフィーは自分自身を傷つけたりしません。もちろん他人だって。絶対にありえない。私もそう信じてる。でも時に一番身近な人の痛みにさえ気づけないこともある。最後に会った時は元気で未来を思い描いていました。じゃあそんなあの子を覚えておく。幸せで夢があったと。すみません、あまり力になれず。十分よ、マクシーン。ありがとう。ああ、それと、もう一つ。追悼式にサフィアの写真が必要なの。どれがいいか、あなたが選んでくれない？はい。サフィーの写真を一枚だけ選ぶのか、難題だな。ええ、どうもありがとう。大丈夫よ、アーロン。続けて。ヤスミンは事件をすごく熱心に追ってる。まだ手がかりもないなんて。すごい、ヤスミン。私なんて高校卒業もギリ。いえ、重要な会議だから無理ね。私が聞いたクランプスの話からすると、まだパーティーが始まってすぐだな。期限を決めてちゃんと準備しておかないと。ヤスミンはサフィーの下書きを読むんだ。親の特権だな。自慢の娘だったんだろうな。ヤスミンってサインがある。ヤスミン絵を描くんだ。まあ下手じゃないけど今の仕事の方が向いてそう。日曜の午後はいつもまったりして。サーフィーは本当バカなことするのが好きだった。ここぞって時だけは真面目だったけど。サフィーの話ってとにかく引き込まれちゃうんだよね。サフィーはただの詩人じゃなかった。みんなにもそう思ってほしい。よし、できることはした。モーゼスを探しに行こう。モーゼスと話さないと。美術棟で待ってる。モーゼスはココアもう飲んでるかな。言ったでしょ、この電話に連絡してこないで。通話はやめて、メールだけにして。何の話だろう。ええ、きっと警察も把握してるはず。たとえ。それはわかるけど、まだ何も見つかってないでしょ。どうしました？
ああ、ロレッタ。何？びっくりした。何か？別に、ハンター教授の電話に興味があるだけです。先生もそうなんでしょ？ああバレちゃしょうがない。私の腕も落ちたもんね。そのお話聞いてみたい。暇してるなら協力してくださいよ。盗み聞き仲間として。いや、私は。少し待って。場所を変えるから。何をすればいいの？私のポッドキャスト用のインタビューを。まあ、いいけど、どうぞ。まずあなたは、サフィー・ルエリン・ファイアードの親友？ああ、ええ、サフィーは、友達だったけど。サフィーが学校の資金を使い込み、母親が見て見ぬふりをしていたという噂は？そんな抽象には協力しない。答えたくないなら代わりにハンター教授と話してきます。先生のことも伝えますね。何それ、サフィーが大学のお金に手をつけるわけないでしょ。少なくともわざとは。つまりたまたまならありえると。なるほど。それで恨まれていたとか？そういう人に誰か心当たりは？知るわけないでしょ。ここに来てまだ半年だし、他の人に聞いて。他の人って、誰です？サフィーはハンター教授の教え子よ。何ヶ月も一緒にいたはず。なるほど。今日はこの辺にしとく。ありがとう先生。頭にくるな。ちぇ、鍵がかかってる。でももしかしたら。ダメ、もう巻き戻さないと誓った。仮にできたとしても。何から話せば。ねえ、メール返さなくてごめん。電話もしなかったね。本当ごめん。無理もないよ。だろ。僕こそごめん。一人になりたかったよね。聞いて。この数日は最悪だった。でもあなたには私がいる。一緒に乗り越えよう。けど、ずっと考え続けちゃうんだ。何かできたろって。早く行けばとか、電話をかけてればとか、僕か君が一緒にいれば。なぜ一人で行かせてしまったんだ。ダメ、自分を責めないで。どうにもできなかった。どうしたらいいかわからないよ。そうだね、私もだよ。でもね、あなたは一人じゃない。私がいる。
約束する。今日はサフィーの件で胸が潰れそうだが、私のベストセラー小説からこの悲劇への向き合い方を学べる。サフィーはこの本を好きではなかった。だがファンも多くいる。紡いだ言葉が語り継がれること、それは永遠の生とも言える。悲哀はひととき。では言葉は？言葉は消えない、不滅だ。サフィー・ルウェリンと彼女の言葉に偽りのない哀悼の意を示そう。そのために中庭で授業をする。あれはルーカス・コルメネーロ、文学部学部長。気取ってるにも程がある。サフィーは大嫌いだった。何でもいい。ルーカスのことなんてどうでもいい。気にしちゃダメ。見てるだけで腹が立つ。悲しみを利用してるんだ。サフィーは自分の言葉を人々に届けられなかった。彼女の炎を引き継がなくては。あいつを黙らせても気分は晴れないよね。そうだね。でもそうしたくなるのはわかる。また後で。見てられない。ああ、もう見てるだけでムカムカする。黙らせてやりたいな。それとも関わるのはやめてモーゼスと一緒にいるべき。通りの行き止まり、立ち止まり、息をつく。漆黒の影が引いてゆく先は茂る草、壊れた鳥の巣の向こう。どうぞ。おかしいよ。誰もサフィーを見てない。僕らだけだ。すごく孤独を感じる。わけわかんないよね。ねえ、サフィーのこと聞いていい？何？そもそもどう知り合ったの？聞いてなかった。そんな話か。僕は中途入学でね、サフィーは僕に大学院を案内する役目だった。面倒だったと思うよ。それ瓶の仕事じゃないの？そうだね。けどサフィーがこのブレスレットに気づいてね。桜がついてるでしょ。素敵だよねそれ。サフィーがその頃書いてた詩が花見、桜を見るって意味だ。ずっと忘れてたよ。このベンチのこと教えて。いつも二人で座ってたけど。ああ、そうだったね。講師をやってた時によく二人でランチを。おしゃべりだけど、サフィーは沈黙の心地よさをよく分かってた。だろ？マックス。何？僕はまだサフィーを過去形にできない。まだ生きてると思って話すよ。それ賛成。モーゼスの気が済むまでそうすればいいと思う。あと少しだけね。うん。今は一人の時間が欲しい。僕もそうかも。どの道展望台に行かなきゃだし。何かあったら連絡して。ああ、そうする。君もね。いい？
いやいや、赤いデッキの時は攻めに出よう。圧をかけなきゃ。青なら戦略的に。モーゼス？じゃんけんじゃないんだ。相性が悪くても適切なカードがあれば勝てる。ああ、いつでもいいよ。またね。今のは何？もう一人のモーゼスはどこにいるの？どうやって連れ戻せば？敵はホットココア、それだけ。撃ち方よね。どうしてあげて。何が起きてるの？これ何なの？何か分かるまでモーゼスについてこう。ああ、私好みの無粋な大岩。もう一人のモーゼス、どこに向かってるんだろう。もう一人のモーゼスの後を追って何が起こってるのか突き止めなくちゃ。一人のモーゼス、どこに向かってるんだろう。こんなところで何してるの？試験始まるよ。受ける側じゃないよ。ホットココア休憩。サフィ。授業料を払ってる学生がかわいそう。僕の授業は評判いいんだぞ。マックスが私を待たせるなんて。ランチ約束してたのに。現実なんだ、夢じゃない。たかられると思ったんじゃないか。傷ついたわ。じゃあね。もう寒すぎ。確かにサフィーだったはず。サフィーのとこに行かなきゃ。あと5分で来なかったらあんたがモーゼスのブルーレイ見てないってチクるから。バイ。どうして私の声が聞こえないの、サフィー。もう勘弁してよ。こういうオカルト的なこと高校以来なんだから。すっかり感覚を忘れちゃったよ。オフィスにピザロールがあるんだった。
ああ、やっと来た。凍え死ぬかと思った。